石狩博物誌153、800年前の涙。広報石狩、2018年1月号掲載。文、石狩砂丘の風資料館、滋賀県寺学芸員。平安時代末期の英雄、源義経。実は奥州平泉で死んでおらず、蝦夷地北海道に逃げ延びていた。そんな義経北行伝説は道内各地に数多く残っています。その舞台の一つが石狩市にもあります。ルーラン海岸、熱田区八十助の義経の涙岩。アモイの洞門と呼ばれる岩にうがたれた洞穴の上にあるこぼれ落ちそうな岩です。この岩はかつては国道から見える観光スポットでした。しかし2003年、新しいトンネルの開通によって道路が切り替えられ、旧道の両端は古いトンネルがコンクリートで塞がれてしまいました。海岸は海中から垂直な崖が立ち上がっているため、歩くこともできません。ルーラン海岸は幻の海岸となってしまいました。源平の合戦で大活躍を見せた義経。しかし、兄、源頼朝との仲違いから一転、追われる身となり、1189年、奥州征伐により、平泉、岩手県で自害。と思われていたが、実は生き延びて蝦夷地に渡った、というのが北行伝説です。積丹半島を回り、小舟で日本海沿いを北上してきた義経は、海岸から突き出た、岩に洞穴を見つけ船を休めます。そして残してきた愛する女性静か御前を思って涙しました。その洞門にあるのが義経の涙岩です。伝説の地に何とか陸路から行けないものか。山腹には復元された旧道ゴキビル参道がありますが、地形図をよく見ると参道の途中から沢に入り、流れを下っていけば、涙岩の目の前に出られることが分かりました。ちょうど展示パネルを作るために写真が必要だったこともあり、思い切ってチャレンジしました。地図上では簡単でも、実際に歩くのは大変です。人がすれ違うのもやっとなくらいの山道を2時間以上歩いた後、沢をジャブジャブと下っていきます。時には、やぶをかき分け、地形図に載っていない滝をずぶ濡れになって越えて、歩き始めて4時間半、とうとう海岸に到達しました。目の前の海に突き出た水冷破砕岩には、ちょうど小舟が入れるくらいの洞穴。義経の涙岩は、今もひっそりと佇んでいました。訪れる人も耐えたこの岩を見ていると、800年前の英雄の伝説も本当かもと思えてきました。